アチュさんありがとうございます。社長はご飯とカレーの割合はどれぐらいが好みですか？私はギリ8に行かないぐらいの7、3が好きなのですが、友人と争いになりかけました。いや、わかるけどな、それ。いや、私も多分、山になってる3に対して、平たい7とかも好きだし。いや、ごめんなさい。いや、よく考えたらでも、一番そそるの、やっぱ、6、4とか、5.5 対 4.5 だな。5.5 対 4.5 かな？ルー側が 5.5。結果そこかもしんない。マジか。これで争いが始まる。嘘だろ、なんてこった。いや、多分多くの人が73がいいと思ってるんだろうなっていう感じはするんだけど、でやっぱ 5.5 対 4.5 だな。え、なんか松屋さんのカレーとかもそのぐらいじゃないですか、面積的に。違うかな。そして今ごめんなさい、コメントの方戻すと、ナンハもいるって。ナンも好きですけどね、ナンも好きですけどね。社長松屋行くのなんだと思ってる。なんだと思ってる。なんかわかんないけど、一個贅沢をすると全部の金銭感覚が壊れてると思われるんだよな、確かに。じゃあなんだと思ってる。今カレー関係ないからごめんなさい、カレーの話やめてくれますか。今私からしといてなんだけど、ごめんなさい、今カレーの話してないんで。吉野家じゃないんですか。吉野家も好きですよ。豚汁好きですよ、吉野家特に。うん、吉野家とすき家、松屋、どこ派ですか。それは今わかんないけど、それ争いを誘発させようとしてるな今。それ私が答えるじゃないですか、もう読めるから。それでわーって嫌になって、で急に横からバイクに乗った人がマカウって言って叫んできて突っ込んできて、でまたぐちゃぐちゃになった後、自転車チンチンって言いながらスタドンって言いながら、もう分かってるから、そんな。で、そしたら後ろのカーテンがパーって開いて、コーラス隊がオートヤーって言うから。多分そうなるから。だから私はどちらの側にも立たない。あ、そう、アチュさんありがとうございます。言葉足らずで、すいません。カレーの話は、8寄りの7がご飯ですごいな！それは、あなたすごいな！素晴らしいな。素晴らしいコスパだな、それは。それは、確かに争いが起きるかもしれない。ただ、あなたの勢力若干ちょっと軍勢が少なくなるかもな、それ。もしかよっぽど強いカレーだ、いつも食べてるのが。成長期か、もしくはそれか。ありがとうございます。米7発、なんか300みたいな、少数精鋭かもしれないな。ちょっと争いたくないもんな、あんまり。あ、それもいいですよね、言っちゃいそうになる。73って言われるとなんかあまりの圧に謝りそうになる。